ロサンゼルス日本映画祭にご参加の皆さん、ご無沙汰いたしております。中台達也です。20周年とのことを映画人の一人として感謝申し上げます。本当におめでとうございます。この映画祭のように良い作品を求めてくださる方々にお答えできればと思っております。頑張らなきゃならないと思います。世界中でいろいろありますが、皆様の幸せと平和、映画祭の永続を願ってご挨拶とさせていただきます。またお目にかかります。どうも今日はありがとうございました。